阪の事務所購入してちょっとこの辺り回ってみよう。出ちゃえ。左にレーン移動が必要です。ここもう左に入るのか。その先右方向です。右方向です。大阪だから何でしたっけ、あのすごい安いスーパー玉でかあれとかあんのかな。よいしょ。街中入る感じなのかなこれ。おー早速なんかありそうだけど、これはいけなさそうですね。あー怖い。おっと読み込んだ。価格破壊ですよね。あーこれは事務所？あなんか入れるな。駐車場かな。ん？なんだろうここ。行ってみましょうか。よいしょ。あー行き止まりになってそう。なんか入れましたね。お意外と道つながってそう。おー、住宅街入れんのかな。いけるいける。なんだここは。あインスタ映えスポットありそうだな。 1.0で初めてのインスタ映えスポットか。あーなんかこれは落ちちゃうやつですね行ったら。あこれ悪空間が広がってた。来ちゃダメなとこだった。戻りましょうか。これは落ちるなここは透けそうですね。ダメだこれ以上はいけない。マップの端まで来ちゃったんだなこれここは見ちゃいけないとこ。ああいかん乗り上げた。見ちゃいけないとこでしたね。戻りましょう。ん？ん？ここもなんかいけるぞ。待って待って待って。お入れる。おお、これは大丈夫かな。あーなんかすごいなこの辺り。ここはでも曲がれないか。さっきのとこかな。行ってみましょうかせっかくなんで。狭っ。よいしょ。さっきの空間につながってそうですけどね。また住宅街入ったこれはバックで戻ることになりそう。あなんか家がある。何ここ、なんだここ一応家が建ってますね。これ行き止まりかな。行き止まりっぽいですね。わーあーでもここで展開できるか。いやできないな。ああ、バックで戻らなきゃダメだ。ああ、ダメですね、これ。残念。ここまでだった。一気にバックして、この先もなんか危なそうですね。キャンピングカーとかでこんな道入ったら泣くな絶対入りたくないな、リアルだったらこんな道。これで普通に対向車とかが来ますからね、リアルだと。あこれまだまっすぐ行けるな。よいしょ。いやーこの先、あでも抜けられそうだな。そのまままた合流できるのか。うわー電柱が危ない。絶対入っちゃダメ、リアルではうわ狭い。
電柱にぶつかりそう。抜け道みたいな感じなんですね。側道か。あ、公園がある。おー、あれ？いや、でも戻れないぞ。あー、嘘。何これ。いけないってこと？いや、ここ曲がれないでしょ。歩道だったの？これってもしかして。出るしかないですね。あ、いかん。勢いつけないとダメか、これ。勢いつけていくか。これ遊歩道か。やらかしたな。よいしょ。右に電移動が必要です。その先なんとか抜けた。よし、右方向です。 OK かな。あ、ガソリンスタンドがある。このまままっすぐですよね。あ、いかんいかん、逆走してた。ナチュラルに逆走してた。危ない。はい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 。ここはどこなんだろう。ガソリンスタンド多いですね。あー、空が、空がお天気ルーレット始まってる。ここら辺も隠しルートというか裏路地ありそうだな。あ、ていうかもうここら辺がそうなのか。米屋薬局、薬屋さん、いろいろルートありそうだな。それは行き止まり？なんか行けそうな感じだったな。わー、なんだこれ。入ってみましょうか。これは車道ですよね。あー、遠くにあれは橋かな？なんか見えますね。あ、ここも行けるんだ。これまた行き止まりになってそう。ここら辺もマップには載ってない道ですね。わあ、これ行き止まり？これはダメそう。これはダメですよね。さすがに行けないな、ここは。はい。ここを右入ってみるか。これがさっきの路地のとこかな。これをさらに左入ったらもう出てこれなそう。ああ、もうそこは行き止まりっぽいですね。うわー、なんだこの道。ブロック塀に当たりそう。ああ狭い。ああいいですね、こういう道いいな。1枚取ろうかな。なんか書いてある。完全住宅街ですね。ここは左行けんのかな。適切なルートが見つかりませんので元のルートを表示します。なんだここ、狭。うわ狭。ここやばいですね。ブロック塀当たりそう。教習所みたい。S 字クランクみたいな感じだな。はい、いけんのこれ。どうなってんのこれ。あ、ファミリーマートがある2号線のところに出んのか。あ、なるほど。ちょっとファミリーマートのところで展開していこうかな。あー、はいはいはい、はい、ちょっと抜け道感があっていいですね。なるほど、こういう感じなんだ。なんかすごい止め方。あー、いいですね、ファミリーマート。こっちがまた行けないのかな。あ、すごい鳴らされてる。それは鳴らしますよね。
ないか。こっちも行けないかな。おお、ここら辺結構畑が多いな。あ、ここは行けそう。適切なルートが見つかりませんので、元のルートを表示します。浄水池か？あ、これはなんかつながってるっぽいな。適切なルートが見つかりませんので、元のルートを表示します。なんだここ。おー、結構いけるいける。あ、なんかありそうだな、この辺り。つながってるぞ。普通に道ですね。適切なルートが見つかる。あ、でもいけない、そこはいけない。ルートを表示します。これは一通なのかな。あ、いか、ぶつかるぶつかる。これはなんだ、スマートインターかな。あ、スマートインターじゃないのか、違うか。うん、なんか行けちゃうな。これ逆走ですよね。逆走だな、これ。あ、料金所通らないでも行けるの。通行するには、高っ。いくらこれ。めちゃくちゃ高いんですけど。1186万8000円払う必要があるって書いてある。なんで？お釣り1000万円の世界ってことなのかな。まだこの先もいろいろありそうなんですよね。重たい、すごいな街中。おお、なんだこれ。あ、リサイクル買取センターか。直進方向です。あ、丸投げ製麺もある。うどん食べたいな。あー、失礼、出過ぎた。丸投げ製麺ですね。ここら辺はなんか行けそうな感じだな。え、行けんのここ。あ、行けない。行けなかった。ここの右は行けるんだな。ちょっとひどい。運転がひどいけど。あ、なんか入ってきた。ん？なんかメニュー表がある。丸投げ製麺ですね。メニューは普通なんだな。美味しそう。いいなぁ。あ、美味しそうだな、これ、ほんと。あ、こっちが行けるんだ。しかも、なんかいろいろあるな。すごいな。かなり奥まで行けそう。わ、狭そうですね、そこ。とりあえず、こっちから先に行ってみるか。わ。あ、一応入れるな。なんだここは。ん？なんかすごい広いスペース来た。あ、これさっきのとこにつながってんのかな。なんだこれ。あ、これさっきのとこですよね。あ、なるほど。こっからショートカットできんのか。抜け道がある。ただかなり狭いですね。あ、セブンイレブンあるんだ、ここ。あ、でもここ休める。あ、セブンイレブンですね。あ、ここは入れないと。はい。いや、すごいな。人材派遣センターだ。ここが、一時停止ですね。いやー、すごいな。あ、ミニストップ。ミニストップがある。いいですね。一枚取ろう。ミニストップって、初めてか。最近ミニストップ行ってないな。コンビニだらけですね、この辺りは。ローソン、ファミリーマート、セブンイレブン。あ、公園がある。すごいすごい。あそこガソリンスタンドなんだ。ほんと細かいな、この辺りは。そっち側もなんか行けそう。
よいしょ。あー、出た方がいいか、これ。狭い。ここは入ったらダメですね。狭っ。あ、そっち側も入れないのか。なんかやたらパトカー止まってな。いいですね。日本の道だ。薬の青い。ここが、あれか、事務所か。狭い。これ、トレーラー引っ張っていくのは地獄ですね、この辺り。ここら辺で止まんなきゃダメだな。ここを左。まずは事務所あれするか。どこにあんのこれ。そこ右入んのか。いやー、だいぶ、左寄せてくれてんな。ありがたい。ここどこ？ここが整備工場で、狭。めちゃくちゃ狭い。あ、横断歩道の渡るときの旗がありますね。ここか。この事務所使いに行くぞ。よーし、来た。OK ですね。よいしょ。ガレージ購入。いや、すごいとこにありますね、ほんと。